カムスターマヤです。今日は就職できたってことでお祝いしたいなと思って、私が大好きなティノラを作りたいと思います。ティノラは前に作ったことないからちゃんとできるかどうかわからないんですけれども、インターネットで簡単なレシピを見つけたので、それを料理したいなと思っています。はい、一緒に料理しましょう。いただきます。完璧。うわぁ、癒されます。うわぁ。